ロズなど複数の球団を渡り歩き、今年現役引退を発表したジョシュ・レディック元外野手36が、X 上で山本由伸とドジャースが大型契約を結んだことを批判したが、逆に自身の過去を追及する投稿が相次いで炎上する結果となった。レディック氏は山本がドジャースと12年総額3億2500万ドル約455億円で契約に合意したとの報道が出ると、MLB で1球も投げていない投手になぜ3億2500万ドルもやるんだとツイッターに投稿した。ところが、この後は野球でインチキしてワールドシリーズ王者を名乗っているのはどうなんだ、などと、17年ワールドシリーズを制したアストロズの不正を追及するコメントが相次いで投稿された。こういう意見を持つ選手やファンは少なからず、いや、割と多いんやろ。そういう意見も一つとしてあるのは普通のこと。MLB で1球も投げていないというのは事実だし、実力がどれだけあるのか知らない人も多いやろうしね。確かに、メジャーで1球も投げていない山本に大盤振る舞いしすぎ感はあるな。まだ実績がないのは本当のことだからね。ただ山本は心配はないだろう。25歳であの投球なら3億2500万も大げさな金額じゃない。MLB で1球も投げてないことって関係あるか、400億出して獲得できたけど、出さなかったら獲得できなかった。獲得できなかった他の球団もそれに近い金額を提示している。その時点でそれだけの市場価値があるということ。でもプレイしてる側の意見としてはそうだよな。こっちでは何の実績もないのにとなるのはわかる。球団との交渉で合意したことに、外野がちゃちゃ入れてもどうってことないやろ。まだ1球も投げていないというのは事実だから、日本人以外、山本の活躍を見ていない人は、大半が疑念を抱くのも納得ちゃうか。仮に山本が結果残したとしてもこのサイン盗みキャリアハイ男は非を認めて謝罪なんかしないだろうし、逆に結果残せなかったらこれ見たことか。って構成を強めるだけって考えたら、まあムカつくわな。